犬神月。俺、四国のすごい田舎に住んでて、子供の頃から知り合いの漁師さんから聞いた話。たまにその漁師さんと沖に天馬船出してもらって釣りに行く。いつものように竿出してると、その人が、お前、足どしたん？と。見てみると丸く赤く腫れてる。どこでできた傷なのかまるで見当もつかない。漁師さんの顔が急に真剣になり、お前、誰ぞに恨まれるようなことしてないか？と。全く身に覚えがないことを伝えると、それ犬神かもしれんけん。とりあえず原因わかるまで船には乗せれん。と。釣りは中止、急いで病院に行くことになった。で見てもらった結果、桜の花粉かなんかに負けてるって言われた。それから犬神発言が気になってしょうがなくて、その漁師さんの家で聞いた話。仮にその漁師さんを1さんとします。ちなみに年齢は70代後半かな。1さんがまだ若い時、その漁師町には犬神月と呼ばれる家族が、少なくとも4つ以上あったらしい。その犬神月の人たちは見た目から違ってて、一目見るだけでわかる風貌をしてたそうです。何か困ることがあると、というより嫉妬、恨みの願い事があればその家に行き、作物、魚等を持って行き、対象の人物の名前を言うだけでよかったそうです。その後、その対象の人物の体の一部に、犬に噛みつかれたようなあざがつき不幸が訪れる、と。お祓いを受けた後、傷は消えて漁も普通にできるようになったそうです。しばらく経ったある日、犬神月の家の人が訪ねてきて、お前の肩に犬神をつけたのは〇〇だ。と言いに来たそうです。その時、その相手に犬神をつけてやろうか。と持ちかけられたそうです。一さんは気持ち悪いのと、早く帰ってほしい。犬神月の人間と付き合いがあると隣人に知られるのが嫌で、丁重にお断りして帰ってもらったそうです。一応、俺が聞いた話は以上です。影響を受けない。あんまり大した言われじゃないけれど、うちの家系は、神様にお祈りしてようが、幽霊に罰当たりなことをしようが、何にも影響を受けることができない家系なのだそうな。そのせいか、蔵によくわからない預かり物がたくさん置いてある。お札で包まれた箱とか、人の腕のミイラみたいなのとか、お経の書いてある壺とか、信じるとか信じないとかいうのとは別の次元で、例えば縁起を担ぐとか、そういうのが一切の効果を発揮しないのだそうな。じゃあ事故物件に住めてお得だよね。初詣は行くの？多分、人が死んだ場所でも住めると思う。初詣は、行っていい神社とダメな神社があるよ。浅間さんや秋葉さんみたいに、特定の系列がダメだったりってこと？お千元さんは行っても平気だね。迷惑かけないはず。建て祀ってる神社じゃなくて、意味があって存在している神社だと、迷惑をかけてしまうことがあると聞いたよ。じゃあ、何か曰く付きのものなどを封印するためや、市民の怒りを抑えるために作られたようなところがダメってこと？できれば特定の場所を知りたいな。曰くありげな場所だと、実家の近くにある悪っていう字のつく神社。具体的に書くとバレちゃうので勘弁ね。行くとどうなるか知ってる？自分には何も起こらないのでよくはわからないのだけれど、知り合い曰く、線路に置き石するようなものだそうな。具体的にどうなるのかは家族の誰も知らない。人様に迷惑かけたくないから試さないよ。君の家系だよね。家族や先祖の話はなし。家族の話すごくしたいのだけれど、一番最初に前置きしたように、何もないのが特徴だから、逸話らしい逸話はないよ。荷物を持ち込む人も、ばあちゃんが見たことあるとかその程度だから。敷いてあげると、何年かに一回、自分の気にお参りするくらい。そっか、言ってはいけないところの存在が伝わってるってことは、先祖の身に起こったことも伝わってると思ったんだが。ご先祖、どうだろう。何かあるか聞いてみるよ。プラスもマイナスの霊言も、一切お無力化かよ。単に影響を受けないだけだと思う。ばあ様に話を聞いてみたよ。人にも呪われないし、神様にも祝福されないけれど、その理由は根っこの部分で呪われているからだそうな。なんでも、ご先祖が悪い神様を懲らしめるために、神様の左腕を切り落としたそうな。すると、神様の左腕から溶岩が吹き出してしまったと。ご先祖様は、これはやばいと思い、とっさに切り落とした腕を食らったそうな。腕を食らったおかげで焼けずに済んだけれど、以来あんまりにも不吉なもんで、幽霊も神様も呪いも祝祀も近寄ってくれなくなったそうです。